皆さんこんにちは。今日紹介する商品はこちら。猫ちゃんのキャップがついたツインカラーペン。ということで、商品名はアニマルパーティーというツインペン、ツインカラーペンになります。これにも、香りがついておりまして、こちらのピンクは、ライトピンクにはピーチの香り、ピンクにはストロベリーの香り、レッドにはローズの香り、イエローにはレモンの香り、オレンジにはオレンジの香り、ライトグリーンはマスカットの香り、ライトブルーはミントの香り、ブルーはアクアマリンの香り、パープルはラベンダーの香り、ブラックはホワイトムスクの香りということになっております。こちらはキャップが猫の形をしているのが特徴。猫の形で香り付きのツインペンとなっております。猫の表情は全部一緒ですね。猫の表情は全部一緒。リボンの色とかが違うということになっております。ペン先は太いタイプ。ここも猫の尻尾みたいにこう曲がってます。太いタイプとこっちが細いタイプとなっております。香りがついてますので、これで線を引くといい香りがする教科書やノートになると思いますのでおすすめです。で、この猫のキャップも非常に可愛いですよね。はい、今日は以上です。バイバイ。